この野栗食品さん、自分で開けんじゃないの。こんにちは。自動ドアが切れてるってこと？こんにちは。開いた。大人2人。はい。これ日曜日は休みなんだって。いつもは。だからそういう時は月曜日にお金払って帰ってくれればいいから。あ、本当。なんだ。ということです。はい。行こう。これをまっすぐ行った突き当たりがキャンプ場になります。ですね、今日曜日休みって言ってましたね。ただそういう時は月曜日にお金払って帰ってくれればいいということですね。まあ日月で来る人は少ないでしょうね。あ、いるわ。土日で来るんでしょうね、大体ね。あそこの間にしようか。よいしょ。じゃあ、あそこにしますね。よいしょ。そうです。何？下もいい？
川降りられるんじゃないですかね、ここ。